14日放送の日本テレビ系情報番組、週1、毎週日曜7時30分に、嵐の二宮和也と女優の満島ひかりが出演。映画、タングタング、で共演し、子供の頃から知り合いだという二人の思い出を明かした。互いに子供の頃から芸能界で活躍している二宮と満島。ちっちゃい頃から、ずっと遍歴みたいのを見てる、セレモニー会場ですれ違うとか、と満島について語った二宮は、同映画での共演を、ようやくあった感じがしました、と振り返った。一方満島は、街で偶然二宮と会った高校生の頃の思い出を口に、ジャニーズ事務所がある、隣の隣の隣に住んでたんですよ、という満島。歩いていると、偶然、二宮に、ぶつかりました、となんとも懐かしそうに告白、二宮さんだ。しろっとその時は二宮の肌の白さばかりが印象に残ったようで、すごい覚えてると笑顔で明かした。